ねえ、なんかあの車すっげえぴったりついてくるよ、車の後ろに。あいつなんなんずっとついてくるやん。なんなん言った、さっき追っとるやん。さっきクラクション鳴らししたよ。めっちゃ煽られとるげんけど。ママなんかそんな変な運転した？ゆっくりしか、もう今だって30キロしか出しとらんげんよ。もしかして遅すぎるんじゃない？遅すぎるって言ったってそんなベタってくっつかんでもいないね。抜かしていけばいないね。めっちゃガンガンついてくるやん俺らに。なんなん一体。腹立つねんけど。頭でくれ。ね、他の道行こうよ。超過巻いてほしい。撮影できんしめんどくさい。めっちゃ近いやん車間距離。一応左ウインカー出して。これで左ついてきたらマジでこいつやばいぞ。確定っすや。やっべ、まだついてきた。やあ、ね、逃げようよ、早く。逃げねんって、このスピードだったら打線場所やもん。8号線行こう、早く。大きい道路行こうよ。すごいぴったりとついてくるんですよ、後ろに。もう車間距離ギリギリですよ。怖い。ママやばいねんけど、これスピード打線道やよ。あれ、ババアやろ、40歳ぐらいのおばさんよ。マジで？え、クソババアや。ほんとよ。マジでやばい。これ、動画じゃ伝わりづらいですけど、めちゃくちゃ車間距離近いです。ほら、めっちゃ近い。ねえ、マジ怖いねんけど。もしかしてこれ追突された前が一番先に死ぬやん。だから今ゆっくり運転しとるって。マジで近いよこれ。ちょっと抜かしていけばいいと思う。もうやや、もう腹立つ。私が何したって言うねんって。なんかあんた煽ってんろ。煽ってない。ママだって先に前に運転したのにどうやって煽るねんって。煽り運転しくるやつって煽られ運転しくるやつを普通に煽ったりするからね。ねえ、とりあえずママこっち入ろう。この駐車場入ってしまうわ。なんで駐車場までついてくる。え、なんか横食べてんけど。えく、このババ。え、なんか降りてきて。何か怖い。じゃあ右上げて。さっきから何なの、そのトロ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 運転してて。何あんたし、トロトロって本当にトロい。ね、こんな煽り運転じゃない、ないじゃないですか、こんな煽り。そんだけトロトロ走っといて煽られてるヘッドルもないでしょ。そんなに遅いのなんで、意味わかんない。違う道走ってけばいいじゃないですか。一般道だったでしょ。あんたがじゃあ全然の進めないんだよ。なんか回ってきたぜや。ちょっとちょっと出なさいよ。出なさいじゃないって何よって勝手に来る人のこの分けて。さっき何って何なの、わざとやってたでしょ。わざとじゃないって。こっちが急いで分かっててさ、わざわざトロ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 。ちょっと待って、今のね道全部ねね時速30キロしか出せん道ねん。30キロなんか全然出てないから。あんたの運転20キロ。私大事な子供2人車に乗せとるねん。大事な子供乗せてたらゆっくり走っていいの。当たり前やん。危ないのに、あんな狭い道。危ない、逆に危ないの、あんなトロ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 走ってたら。違う道行けばいいのに、こんな私の車の後ろつかんぞ。一般道やったでしょずっと。あ、昔この人何言ったの、この人。あんたなどう思うの。危ないな、この人でしょ、このおばさん。おばさん、あんただっておばさんやんねん。はい、何言ってんの、そんなクソババみたいな顔して。自分だってクソババやん。何なの、お前さっきからずっとクラクションずっと鳴らしてきたやんけ。ガンガンついてきたやんけや。うん、何だって邪魔なんだもん。なんでクラクションは何のためについてんの。邪魔なものどかすためじゃないの。何言ってんだか分かんない。私は法定速度守ってちゃんと運転したのにな。法定速度っていうのは60キロなんです。なんで、あ、これ今30キロしか出せん道やって。だったらもうちょっと出したら。10キロ、20キロ、そのぐらいしか出てなかったの。もういい加減にしてほしいの。いや、そんなことぐらいで切れ。急いでんの。そんなことぐらいで切れんでいいやろね。だって、あんただって今切れてんじゃん。ちょっとあっち行って。なんなの、もう、ちょっと。開けなさいよ。鍵閉めた。鍵閉めた。何やってん。だってこの人何してくるか分からんよ。開けなさいよ。ちょっと待って。私に今手あげようとしたよね。こいつやばくない？やばいわいね。手あげようとしてないから。ね、そっちがね悪いんでしょ。ちょっと言っていい？ね、そんなに急いどったんやったら、はい、ね、こんな時間もったいないし、もうどっか行ってください。全然間に合わなくなったの、おかげさまで。何やるとしょったん？私は仕事に行こうとしたの。じゃあ仕事行きやよ。行けばいいね。この間に合わないって言ってるの。いやいや、間に合わない。あと1時間後に行かないと意味がないの。何言ってるか分からんこの人。行って。邪魔ねん、行って。邪魔なのはそっちでしょ。散々邪魔しといて、なんで今さら。何なの、あんたも何。怖っ。ねえ、ちょっと無理ねんけど。ねえ。早く逃げろよ。この女頭。って言いなさいよ。この女頭おかしい。謝ってほしいわけ、散々さ。ねえ、そうやってゆっくり運転しとる人だっておるねん。そんなことで一回一回切れられたら、運転なんてできんがいねん。あの、道の、ま、速度を守る。じゃあ30キロだったら30キロきっちり出して走ってよ。30キロ走っとったわ。じゃあ、走ってない。違う、あんたが。全然。あんたが後ろからベタってくっついてきとったから、怖いからゆっくり運転しとったんよ。普通逆でしょ、怖かったら早く進んでさ、どこうとか思うでしょ。いや、そうです。じゃあなんでどかなかったの。平常心でおれんくなのに、あんなことされたら。私運転怖いやん。運転怖いんだったらしなきゃいいじゃん。しなきゃいいって、運転しないと。こんな田舎道だったらやんなきゃいいでしょ、運転なんて。意味わかんない。普通にお前ドラレコの映像警察に送るぞ。勝手に送れば。もう全部録音されてるからな、このドラレコ。勝手に送れば。そういう風にさ、人のことをさ、落とし入れようとするのやめてくれる。いや、お前が落とし入れようとしてるやんのりや。何言ってるかわかんないよ。この携帯でも映像ちゃんと撮ってありますからね。後ろ煽ってきた、証拠映像。ちょっとその携帯貸しなさいよ。無理やわ、ふざけんな、ね、ちょっと待って、やばっこいよ。こ、娘も怖がっとるねん。あっち行って。言いたい子、こんな大きい娘が怖がるわけないでしょ。怖いわ。いい大人じゃん、何言ってんの。こんなキャッ
ーキャーギャーギャー言われたら怖いって言ってんの。そっちでしょ。なんでそっちから言ってきた。ギャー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 言ってんの。どっちよ。もうほんとうるさいってクソが。サヤみたいにギャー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 言ったんだよ。ちょっと待って。ちょっと待って怖い。いつの娘に何してんの。何言ってんの。ババア黙ってろよ。何がババア。あんたがババアなんてちょっと見なさいよ。ちょっと出てきなさいよ。閉めて、鍵閉めろ。何閉めてんの最低。うるさい。本当に近所迷惑やし、どっか行ってください。ちょっと動画撮んのやめなさいよ。いや、だ撮らんだらおめえの証拠送りやるや。証拠じゃない。そっちだって散々撮れ運転してた証拠あんだよ、こっちだって。マスクもしてねえやんけや、お前。運転してる時ぐらいマスク外すじゃん。なんで謝らんだよ。もう本当あんたと喋りたくないから。さようなら。行ってください。車戻って。戻って仕事行ってください。またそれで人に迷惑かけんでしょ。何を迷惑なん。私今までこんな煽り運転されたことないから。煽り運転じゃ、そっちが迷惑運転なんです。何を言っとるん。お前がこれら引き止めたせいでさ、今から銀行行ってお金下ろそうとしたにしまっちまったやんけ。もう土曜日やし、こっちだって仕事間に合わなかったの。ちょっと部屋にしなさいよ。ちょっと何なの。何だこれ。大根の邪魔なんだけども。オッケーオッケー。あーやべよ。閉めよ閉めよ。あーオッケー。あー取れた。大根いっとる出した。なんだこれ。今日おでん作ろうと思った大根なんに。大根なんてどうでもいいじゃん。これおでん用の大根やったんじゃん。何してくれんねんて。いいでしょ。いや、私はちゃんと自分で作れんよ、おでんは。いいわかんない。あんたのおでんなんか美味しいわけないじゃん。美味しいわ、私おでんは。何あんたのおでんなんか誰が美味しいって言うんだよ。うちの家族みんな私のおでん喜んで食べてくれる。どうせ家族にしか食べてもらわんでいいもん。あー、舌が みんなぶっ壊れてんだね。いやいや、お前頭ぶっ壊れてるやん。お前器物遊んやぞ。お前俺らが買ったもんこうやってやったからな。これ大事な大根は大根でガタガタ騒がないでよ。ちょっと大事な大根何してくれるの。大事な大根とか言って大根ぐらい何本でも買ってやるわ。はあ、このままもうおでんすんのこの貧乏。あんたさ、ね、YouTuber の人。はぁ、YouTuber がこういう運転すんだ。へぇ。いやいやいや、まともな運転しとるけど。ちょっと待って、私もちょっと。やば、このパパマジでやべえ。なんかやり始めた。YouTuber がこういうことすんだ。へぇ。勝手に取られとるけど、これあんたが悪いことしてんの。こういうことして人を脅して。脅したのそっちやん。こっち映像があるからとか言って脅してたのどっちかな。いや勝手にそっちがね脅してきとるんやん。私この人と話しちゃってもらっちゃう。早く行こう。そうやね、早く逃げようや。ねえねえ、ちょっと逃げるつもりなの。お前のせいで査定全部潰れてんぞや。もういい、さようなら。もうあんたと喋っとってもダメや、さようなら。もういい。おいバカ、お前俺の未来何しとるんてや。早く逃げよう。待って、こいつ待って、追いかけてくれよ。多分追いかけてくるよ。絶対追いかけてる。もうだよ、車の中乗り込んどるもん。ママめっちゃ取ってもいいがそんな。リアルもうしょうがねえやろや。だってお前動画中に撮影中にこうなったってこと動画出すしかねえやろや。なんでスピード出しとるってな。なならんて。ママ悪いけどゆっくりしか運転できない。あ、また左かここは回っていけよ。ねえ、でもさっきより怖い顔して追いかけてきてるよ。マジで。ちゅうかママ運転怖いしゆっくりしか運転できん。こんな逃げとるっていう。怖い。怖い。おかげで来んやば。めっちゃすっごい顔しとるよ。お鬼みたい顔した。鬼みたい。こんな怖い思いしない。もう一生車乗りたくない。ついてきてるけどどうするよ。どこ逃げればいい。ちょ、とりあえずうちまでついてこられたら怖いし、ちょっと住所特定されたらまためんどくさいことになるし、一回遊園地まで逃げよう。誰か助けてくれんがん。これ警察行けばいいの。このまま行ったら俺らも大根でなんか危害加えたみたいに言われるから言わんほうがいいかも。いかにも学生時代クラスの上位カースト締めとった女の顔しとる。ねえ、また横についたよ。止まったよ、車。いつまでついてくるつもりなん、こいつ。なんなん、この人、怖い。もう10キロぐらい離れたよ、さっきの場所から。どうぞ、来た来た来た。怖い怖い。なんだ、この人。逃げてんの。うるさい、あっち行け。うるさいじゃないでしょ。どこまでついてくれって。私が途中なのに、あんたが逃げたんでしょ。ちゃちゃ、もう仕事行け。じゃ、逆に言いたいことは何なん、あの人、あなたが。言ってんじゃん、さっきから謝れって。謝る必要ない。だから謝る必要ないって言ったんだ。もう謝ってしまって、怖いし。ごめんなさい、ごめんなさい。私が全部悪かったです。すいませんでした。だからあっち行ってください、行って。ほら、謝ったんや、行って。行って。ずっとその後もさ、迷惑運転繰り返してんじゃん。だから私の一緒のとこついてこんだけばいいやん。態度が悪いんだよ、ババア。お前もババアや。本当に言われたくないよ、クソババア。クソババア、お前だってクソババアやわ。食べたらもうバナナ食う。こんな時バナナ食うへんよ、頭。あんたよ、あんたもおかしい。あーや。こいつマジでやべえ。バナナ挟む？ちょっと。なんで今バナナと？怖い怖い怖い。あんたちょっと若いからって調子乗ってんでしょ。いやいやいや、別に調子に乗ってないです。調子乗ってんで赤い服とか着ちゃって、なんなの、ね、それってただのネタめひがみじゃないですか。意味わかんない、何赤い。マジでうるさいんやけど、このババア意外にしてよ。ババア言うな。どっか行って。あんただって10年後はババアだよ。めっちゃコンコンしてくるやん、まだ閉めても。とにかくもうあっち行ってください。もうもう私あんたたちのこと張り込むから。なあ、うち帰るから、もうあっち行って。車で着けるから。
そんなんしたら私警察通報しますよ。いやいいからもう追いかけない。ありえんけど飲んだ。ふざけんな、あいつを車の中でずっとじゃ待ってるってこと。俺ら動くの。あんたが飲んだ止めとって私らその間に逃げるわ。なんで俺を置き去りにするんてや。お前男やろ、なんとかして帰ってこいじゃん。男やからって男女差別すぎるやろ。いやそんなもんあんたら私らを守らんと何のために生きとるげんて。親を守るっていうか、じゃあ子供見殺しにするっていうのは。立派な23歳の大人やん。俺ちなみに9月14日で誕生日23歳迎えてんけど、なんかおめでとうの言葉一言もなかったんやろ。お母さんをあんたにおめでとうって言ったに、そんなもん23歳でおめでとうって言われても嬉しくねえって言ったんや。でも結局この映像突き出したらうちら有利になるやろ。だからそれ逆手に取るわ。あいつの車からキー奪ってくるわ。でそれで逃走しよう。で途中で道の中で捨てるんや。危ないからそれやめて。なんでや。危ない、何やるか分からんや、何されるか分からんや。もっとやばいって、あんたそんなことしたらもしかしたら殺されるかもしれんや。いやお前それは絶対ないって。俺奪ってくるわキーやから、その時に俺戻ってきたらすぐ発車するぞ。分かった、気をつけていかな。気をつけていくって。いつまでいるつもりなんですか。なんなの、あんたに関係ないです。ちょっと待った待った、早行け行け、飛ばす、すぐすぐすぐ、待ちなさいよ。怖い、お母さん逃げればいいんです。とにかくどうやって逃げる。行ける行ける行ける。怖い怖い、鍵返しなさいよ。人の車の鍵、知ってるねんけどこの人。ちょっと、いやそのまま逃げろ、そのまま逃げろ。バカ、バイバイ。鍵ここにあるぞ、捨ててやる、ぽい。めっちゃ走っとる、あの人。そのまま逃げる。で、そのまま帰ればいい。そしたらもう、負ける。俺らの位置は見つからん、普通に家の位置は。わかった。めっちゃ、48年間生まれて、今までで一番怖かった。こうじゃないと、逃げきれんかったってことや。だからそういうことやった。俺今、普通にファインプレーやったやろ。ファインプレー、あんた、たまにいいことするやん。気分が悪くなったし、頭痛いし、気持ち悪くなった。早く家帰って寝よう。これ普通に動画にアップロードはするよ、お前。うん、すればいいよ。警察おろし、待って、警察おろし、ワンチャン通報した方がいいかな、このまま。あ、行ってしまう。警察逃げてってしまう。そんなカメラ向けん方がいいよ。警察には言わん方がいいって、今からもう家帰ろう。家帰れんくなるよ、このままやったら。めんどくさいねんって、また被害届とか出したりしたら、長いこと拘束されるからね。ね、それが嫌な。めんどくさいもん、もういいってこんだけで終わってんし。でも40代のおばさんで煽ってくる人って珍しいよね。もしかしたらナイフで刺されるかもしれん。うちら死んでしまうかもしれん。早く逃げようよ。死ぬわけないやん。分からんよ、そんな何してくるか、あんな人は。なんであんなことするの、あの人。よっぽどうんこが漏れそうやったんじゃない。なんで言うことするの。違うよ、ね、これ絶対あんなことするって意味が分からん。俺もうんこ漏れそうやったら煽ってしまうかもしれん、もう人。いやだけど女ね、ほんとうんこしたかったらこんな車のここまで来てあんな文句言わんやろ。そんなこと考えんだらさ、腹の虫沈めることできんないね。煽るはライトをアッパーにして威嚇してきたもんね。乱暴で暴食名人で怖い運転をする人がおる、こんな世の中やだ。前も18歳で免許取ってばっかりの時、 BB の青にものすごく煽られたことあるわ。普通の速度で走っとったらぴったり後ろに突かれて、もう 30cm ぐらいになるまでギリギリに迫ってきて、パッシングまでされてんよ。ママ怖いよね。今僕たちドライブスルーをスルーできませんっていう企画をやってたんですよ。運転してる中でドライブスルーがあったら絶対によって食べ物を食べないといけないっていうちょっと企画してたんですけど、大食いのその最中にこうなってます。今めっちゃ怖い、私ダメやん。ちょっと心臓バクバクしてきた。ねえねえ、そういえば東海の哲也さんって本当に峯岸みなみさんと結婚する。いや結婚するかどうか知らんけど、付き合ってることはまあ発表してやる、両事務所。え、じゃあもう結婚するよ。それは知らんわ。いいや、俺はまあ広瀬すず結婚するけどな。いや広瀬すずがあんた選ぶわけないがいねん。どんなね、世の中にあんた一人しか男がおらんとしても、広瀬すずはあんたを選ばん。だってさ、普通に芸能人で俺の動画見てくれてる人ってただ一人広瀬すずさんだけね。動画は好きかもしれんけど、あんたを一人の男としては絶対見てくれんよ。ね、待って、ちょっと待って。おい、この車見える、水色の軽傾斜。待って、あいつ俺のこと見つけたやろ。またなんで、またついてきたの、後ろから。おい、ちょっと待って、見てない。ねえ、どうやって見つけたん。もうタチンと、わお前のせいや、全部なんで早い感じんてぃや。広瀬すずの話したるしやん。待って、浮かれすぎた、マジで。早く死んで、呼ばれた。社長に助け求めるか、お母さんの会社の社長を呼ぶか。そんな呼んでもどうもならやる。多分あの人なら助けてくれるはずやって。やったらさっきパトカー通すりゃよかったやろ。結局危ない、絶対迷惑やな。あ、出た。おい社長、ちょっとすいません、私今煽り運転されてるんです。場所家です。もうすぐ家着きます。なんかうちまでもう追っかけてきてるんですよ。今からすぐ行くから待っとれ。はい、お願いします。ね、すぐ降りるよ。はい、降りる。さっきやがった。お前何がしたの。もう帰ってください。今から勉強もしないし、あんたみたいな目障りの人がおったら勉強もできんげんて。大学の夏休みの宿題終わってないんですよ、こいつ。あ、関係ない。だからもう私らの生活に関わらんといてください。言ってください。もうひどいことしといてよく言うよね。え、リオ社長来た。本当よ、助けてください。開けてよ。このクソ女は私らのことを後ろからつけてきて、ずっと家までついてきたんですよ。このおばさん、
おばさん、おばさん、おばさん言うの、あんたおばさん、あじじい、じじいじゃねえわ、なんだよ、なんだババア、なんだババアって言ったんだよ、何人んち入ろうとしてんの、今話をしてんの、なんでよ、あんたに関係ないですよ、なんだ、煽り女でしょ、はぁ、煽り女、煽ってんだろ、人の名前勝手につけんな、煽り、煽りちゃん、いや俺は関係ない、通りすがりの人、だったら何人のことで勝手に、だから人んちの玄関入ったらダメだろ、玄関入ってません、ギリギリ、いや僕も敷地内だよ、意味わかる、じゃあ郵便屋さんみんな何、敷地内、郵便屋さんはいいの、なんで郵便屋さんよくて、あんたどっから来たの、どっから来た、どこの人、何何、私の住所知りたいの、知りたい、教えてあげたい、なかなか綺麗なおばちゃんだな、ババ言う、どこ行ったあいつ今、だから車を踊ってさ、社長じゃあ入ってください、うん、今のうちちょっと入れさせて、なんなんあいつ、社長頭おかしいですよね、あの人、俺のこと青い髪の毛って言ったよ、ねえなんか持ってきたよ、え何、ちょっと来た、また来た、待ってこれヤバいって、なんか指令がすんじゃん、ね、何何何、トイレとかも買えるね、何持ってきた、牛糞、なんで牛糞なんか持っとるの、なんだ農家の人、牛糞開封してるぞ、え何すつもりや、えなんで、え嘘嘘、待ってこいつ、おいやめろお前、草のアレルギーや、なんで牛糞なんか持ったの、その前に人んちの前にうんこ巻いてるよこいつ、しかも牛の糞やよ、うわぁ、ちょっと臭いんじゃないこれ、いや臭いだろこれ、牛だもん、牛のうんこだもん、これ迷惑行為とか以前の問題で傷害事件じゃないですか、そうだよな、うわ臭っ、匂ってくよ、あ、くせさ、お前おかしいやつに捕まったな、待ってこれ家中一周巻くつもりか、お前メントスとコーラ、何しようとする次、え待って、ま、何しようとしたの、おいバカバカやめろ、洗い流してあげるよ、何を洗い流すの、うわぁ、マジかこいつ、いや、こんなことされたら緊張迷惑になるし、もう中入れて話してしまおう、分かった、もう入れるぞ、分かった、すまん、分かった、分かった、一回ちょっと中入って話しよう、分かった、ほんとごめん、ちょっとこれマジで緊張迷惑になるからマジやめて、ほんとにマジでやばい、話をさせてください、いや、何を話すことあるんですか、あなたも迷惑かけてるでしょ、いやいや、そっちも相当ね、お邪魔します、なんか家の構造分かっとるように入ってくやん、ほんとさ、さっきからずっとさ動画撮ってるけど、その広告収益私にちゃんと分けてくれ、なんであんたが分けんないんだよ、私のこと撮ってるからだよ、あんたのせいで今日一日の仕事全部潰れてん、撮影スケジュール、その代わりちゃんと分けまよ、よこして、分かった、ちょ一回じゃあ座ってください、ここなんで早く入れないわけ、もうあったかんないよ、すぐ家の中まで入り込んでこいよね、最低、あんた何なの、ふざけんな、いや、こいてしまうもんしょうがないじゃないですか、お前、人に向けておならはダメやぞ、だよ、いやいや、迷惑運転じゃないし、迷惑運転だし、私は十分迷惑被ってるから、迷惑運転、いや、私は安全運転を心がけて運転してるんです、安全運転じゃないよ、下手なのはかえって危ないんだよ、はい、じゃあ謝ろう、めんどくさいし、めんどくさいって何なの、そういうこと言ったらまたなんじゃ、何やるよ、めんどくさいに痛い、めんどくさいとか言うなよ、めんどくさくない、謝る、謝る、みんな謝る、そんなんで、いや謝られても意味ない、謝るね、あんたら二人更年期やろ、更年期、はぁ、どう考えても更年期じゃねえわ、選挙カーと歩くスピーカーが二人になりました、何もうさっきからちょっとうるさいんだけど、せっかくリビングに入ってもらったんだし、ちょっと冷静に話し合わんか、家族仲良くて、なんかさ、すごい羨ましかったんだよ、どういうこと、どういうこと、三人で超仲良さそうでさ、なんだの、なんかさ、私が文句言ってもみんなかばい合ってさ、なんなの、いや、それ家族やもん、かばい合うじゃないですか、私だって家族が欲しかったんだよ、ね、なんか過去にあったんですか、8年前に旦那が死んで、はい、から一人で生きてきたの、何あったってさ、別にさ、誰もかばってくれなくて、こういう家族が欲しくなったの、で、すなわち旦那が欲しいってことですか、私再婚するんで、うちのやすし持ってきます、それでもいいの、いいんですか、やすしで、いらないなら私にちょうだい、あ、どうぞどうぞ持ってってください、夫を売るわ、自分の、私も離婚するし、多分代わりの人欲しいと思う、ちょっと待って、話ずれてっとる論点が、なんでそのことがあって俺らに喧嘩売ってきた、羨ましかったの、だからなんか壊してやろうかなと思ったのに、うちのやすしも中古車ですけどいいですか、大丈夫です、私も事故物件なんで、あなたがやったことってやっぱおかしいんですよ、やっぱああいう運転のされ方したらいつ警察に通報するかわからんような状態やって、また始まったの、またやりたい、やりたいじゃなくて、また喧嘩したいの、いや喧嘩じゃなくて、そせっかく収まったのにまた喧嘩したい、でもやっぱりおかしいってことは分かってます、あれ他でしたら大変なことになりますよ、まだやりたいの、さっきからグラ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 また始めんの、やりたいって言っとるわけじゃねえわ、だったらなんで言い出したの、何やその口の利き方なめてな、黙れクソババア、そっちのクソババアが、クソババア言うな、めどクソババア、やめてくれって。じゃあというドッキリでした。タタタタタタ。はい、ドッキリって。どういう意味だ？どういうこと？どういうこと？何言ったの？
何ドッキリって。僕が雇った役者さんです。はぁ、じゃあ煽り言ってもそう。そういうことです。じゃあ私おかしいと思ってあんなゆっくり運転しとったよ。別に私なんか変な運転しとらんまんに、なんなんこの人といきなり切り出して、なんでお前そんなことしてんの。ふざけんなよ。は、なんで分かってんしな、うちら社長まで呼んでんぞ。いちいち、なんでそんなドッキリせんなの。なんであなたこんなこと賛成してやってるんですか。私役者なの。この人に雇われたらやっぱ簡単にするんですか。役者なんで、それは雇われたらやりますよ。めっちゃ疲れた。お前もなんでやったのこんなこと。ね、雇われてもこんなことしちゃダメでしょ。本当にびっくりしたんですよ。いや仕事ですから。この壁だってね、スプレーのやつ直したもんね、全部で30万かかってんぞ。これ全部白く壁するのに30万かかった。そうや、お前やスプレーに続き次は煽り運転の役者使ったんか。それでは行きますよ、煽り運転ピーナッツ。煽り運転したらダメですよ。儚い壁に